皆さんからの質問やメッセージを可能です限りご紹介していきましょう。どうですかね。もう結構たくさん来てるんで、もういっぱい紹介していきたいんで、今日のさっきの頭のオープニングの話はだいぶカットし。いや全部カットですよ。だから音楽入れといた方がいいです。音楽入れですよね。こうだから一般の人から来た普通歌。はい。ちょっと紹介していきましょう。少し恋愛の相談です。私ももともと恋愛をして興味がなくて恋愛経験がない。ただ1ヶ月ほど前に先輩から勧められてマッチングを始め